どうもドリーです。結構ある相談が、自分を好きになれない、私には取り柄がない、欠点ばかりに目がいってしまうっていうことなんですよね。日本人って結構そういう人が多いのかなと思っています。あなたはどうでしょうか？マイノリティだと自信を持つ方が難しい世の中だったりしますよね。ただ生きているだけなのに悪いことをしているような後ろめたさがあると思います。そんな中で自信をつけろという方がなかなか無理があるんじゃないかなと思います。でも結構言われませんか？何事にも自信が必要だみたいな話です。正直私はこれを聞くたびに、言われてもてたら苦労せんわと思っていました。なんといっても超絶ネガティブだったので、私にとって自信を持つっていうのはなかなかハードルが高かったんですよね。本当言われてできたらやってるからと結構本気で思ってました。でも今は自信たっぷりとまではいきませんが、人並みに堂々とした態度でいられるようにはなりました。少なくとも劣等感や罪悪感みたいなものは感じていないですし、人前で堂々と意見を言えるようにもなりました。じゃあどうしてそうなれたのか。私自身がすごく変わったというよりも、少し自信への考え方が変わったぐらいのことかなと思います。今回はその考え方をシェアしていきます。まずどうでしょうか、あなたにとっての自信ってどんなものですかね。ネットで調べてみると、自分の能力や価値などを信じること、自分の行為や考え方を信じて疑わないことなんて風に出てきたりもします。きっとこういう考え方をしている人が多いんじゃないかなと思います。私もそうでした。だから自信に対する苦手意識みたいなものがあったんですよね。自信満々の人に対する住む世界が違う人感というか、そういうのを感じていました。自分は何でも知ってます、できないことは何もありませんみたいな感じの人がいると、無意識に遠ざけちゃっていました。あ、この人とは合わないなとすぐに線を引いちゃっていたんです。でもそれは間違った意味での自信だったからなのかなと今は思います。どういうことかというと、この私が苦手だった自信は、自分ができるやつだと信じ込むことだったんですよね。とにかく根拠もなく、俺はすごいんだと思い込む感じです。だからなんかしっくりこなかったんです。でもいろいろな知識を吸収していくうちに、こんな言葉に出会ったんです。本当の意味での自信というのは、自分は努力して成長することができると信じることだという言葉でした。なるほどと思いませんか？私はすごく思ったんですよね。これなら自信が持てそうだなと、目から鱗が落ちた考え方でした。まだ少しピンときてない人もいるかもしれないので、この両者の違いを説明していきますね。まず最初に説明した自分はできるやつだと信じ込むという方ですが、これは自信というよりも過信だと思います。ある程度自信があるように振る舞う、堂々とした姿でいるというのはもちろん大事なことです。振る舞いからそれが定着していくというのも考え方の一つだと思います。でもそれと自分はできるやつだと信じ込むというのはまた別の話です。人からはできるやつだと思われるように振る舞ったとしても、自分では冷静に今を過大評価せずに見つめ続けることが大事なんです。この過信が行き過ぎると、少しうまくいっただけで急に気が大きくなったり、態度が高慢になったり、身の丈をはるか超えたことにチャレンジして大失敗したり、周りへの恩を忘れて人が離れていったり、そんな最悪の事態になってしまいます。こうなってしまうと単なる勘違いした痛い人です。では後に説明した自分は努力して成長できることを信じるというのはどうなんでしょうか。このキーとなるのは努力してというところです。この気持ちがめちゃくちゃ重要なんです。努力した先に自分は思っている未来を手に入れることができると信じることが本当の自信だと思います。起業家とかプロのスポーツ選手とか、血が滲むような努力をしてきた人が、努力の結果自分ができるやつだと思っているというのも一見して前者に見えますが、これは後者なんですよね。今までの努力があり、努力してきた自分を信じているから自信があるように見えるわけです。
そしてこういう人は努力をやめないんですよね。さらに成長できる自分を信じているからです。だから自信を持てというのは根拠のない自信を持てという話ではなくて、自分は努力して成長ができると信じることだと思います。理想の未来を手に入れるために本当の自信を持った上で努力を続けられる人間でありましょう。では今回は、自信とは自分ができるやつだと思い込むことではない、自信とは自分は努力して成長ができると信じること、本当の自信をつけて努力を続けることで理想の未来が手に入ることをインプットしておいてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。